皆さんこんにちは、伊豆です。本日もプロスペースやっていきます。本日の企画はこちら、楽天純正で岩隈選手を狙っていこうというふうに思います。はい、それではですね、本日は無課金楽天純正で岩隈選手を狙っていこうというふうに思っております。意外とですね、ここ90連しか引けなくて、それまでに S ランクを5枚、まあ最低ですね。普通に岩隈選手を地引きできればいいんですけど、ちょっとそこはですね少し厳しいかなと、阪神純正、ホークス純正の結果を見て思ってるんですけど、まあなんとかですね S ランク5枚集めていけたらなと、 OB のですねいうふうに思っております。でまあ能力見ていくと78、83、80と、でまあなんといっても球種ですね、個人的にはリアタイをですね、頑張ろうというふうに思ってるんで、この球種はですね、非常に魅力的だなというふうに思っております。まあ、コントロール、タイピンチ、打たれ強さというところで、まあ、特殊能力もですね、強いんじゃないかなというふうに思うんでですね、本日は岩隈選手を狙っていこうというふうに思っております。ではまずですね、スターロードの結果からお伝えしようというふうに思っております。では行きましょう。はい、というわけでスターロードの報酬を引いていこうというふうに思います。では行きましょう。さあ、ここで岩隈選手が出てくれるとですね、エナジーが浮くという形にはなるので、ちょっと出てくれると嬉しいんですけどね。さあどうでしょう。いや、地引きしていきたいところではありますけど、お願いします。さあ岩隈選手、はい、まあ当たらなかったというところでですね、また次回以降、まあ一緒の動画になっているかもしれないんですけど、スカウト引いていこうかなというふうに思っております。はい、ではですね、結果を見ていただいたら分かる通りですね、累計ではハウエル選手が当たったので、今回はですね、残り4枚引けるまでですね引いていこうというふうにはできないので、とりあえず90連までですね引いてみても当たらなかったら仕方ないという形にはなっていくんじゃないかなというふうに思っております。それでは早速10連目から引いていこうと思います。お願いします。さあ、もう楽天純正はですね、もうホークス純正とか阪神純正とは比べ物にならないくらい引きが重要なんで、しかも引きが悪いんですよね、その他の前のスカウトとか見ていくとですね。やけん、なんとか引いてきて、おお、 S ランク早速来ましたね。ナイス、よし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 。いや、ここでなんとか OB を引けるとですね、90連で確定なんですけど、どうでしょう。おお、いいっすね、いきなりダルビッシュ選手ということで。さあ、ここよーし。さあ、もうこれで確定しましたね。うん、いや早かったですけど、まあまあまあ嬉しいです。はい、岩隈選手取れること確定いたしました。はい、というわけでまあ、あと3名ですね引けるまでスカウト引いていこうかなというふうに思っております。よしよしよし。あ、 A ランクの岩隈さんもできるだけ欲しいですね。では20連目引いていきます。お願いします。いや、非常にいや、決まるの早かったですけど、まあまあまあナイスですね。まあ、これまでの引きがあまり良くなかったのでですね、楽天純正は、まあ、これくらいの引きをしてもらわないとですね困りますね。はい、さ、はい、ここはどうでしょうかね、S ランク。お、飛びもしないと。飛びもしないと。まあまあまあ、仕方ない。お、あ、岩隈さん来てほしいけどね。岩隈さん。いやー、さすがにね。まあ、さすがにって感じですけど。まあ、なるだけ早く引けたらですね、今後のためにエナジー取っておけるので、まあ、早く引けてもいいんですけどね。では、30連目引こうと思います。お願いします。はい、月はないと。流れ星もなかったという形でしたけど、はい、確定演出ですね。赤からの白というところで、ここで岩隈選手引けるとですね、まあ他のところにエナジーを回せるという形にはなるんですけど、バットには当たらないですね。さあどうでしょう。岩隈さん、お願いします。まあ1枚でも早く、1枚でも多くですね、 OB の S ランクは引いてエナジーなんとか温存したいんですけど、どうでしょう。はい、サンズさん、いや、岩隈選手の A も来てほしいけど、さあラストお願いします。はい、大野さん、まあまあまあ、これで3枚目ですね。あと2枚、なんとか60連までにくらいはですね引きたいんですけど、どうですかね。では行きましょう。はい、なんもないと。調子くん、はい、演出がしょぼいですね。お、話しちゃった。まあまあまあ、さあどうでしょう。うーん、さすがにですね。さあ仕上がってからの何もないと。何もないか、マジか。 S ランクね、早く引きたいけど、まあ別に通常でもですねミキサー要因にはなるんで、個人的にはありがたいんですけど、 A ランク若月選手からのモイネロ、いやー OB の A ランク来ないですね、岩隈さん。では50連目引いていこうと思います。お願いします。さあさあさあ、レッツゴーからの、はい、金文字というところで、はい、
はい、緑まあまあまあ、まあ、まだ楽に弾けますね90連では最悪終われるんで、うん、まだ楽には弾けますけど、さあどうでしょう。なるべく岩隈さんの A ランクが欲しいですね。どうせ弾くならマジ1枚出てくれるだけでも全然違うんですけどね。さあラスト、はい、森脇さんというところで、まあですという形ですね。では60連目引いていこうと思います。さあもうここで岩隈さん出てくれてもありがたいんですけどね。どうでしょう。はい、調子くんからのしょぼいぞ演出が。はいさあバッター当たってくれ。はい、当たらないと。当たらんかー、マジか。まあまあまあ全然、うん、前、まあまあまあ大丈夫大丈夫。4、5、6、岩隈さん、いやーもう OB の A ランクがマジで出ない。 20% マジで引けないっすね。さあラスト岩隈さん、ハウエル2回目。いやよう出ますわ。はい、では続いて70連目ですね、引いていこうと思います。なんか最初だけでしたね、本当に出落ち感が半端ないけど。はい、さあ上がってくれ。いや上がらない。いやあ飛びもしないと。いやー、だけどなー、 OB のマジで A ランクが出ないね、マジ。岩隈さん、いやー浜谷さん最初にも出たな。では80連目引いていこうと思います。お願いします。はい、もうしょぼいね、もうまあこういうところっすよ。はいはいはい、さはい、もう一個もう一個、はい、もう250エナジー残せるだけでも全然違うんですけどね、本当は。うん、まあ出てくれないですかね、 S ランク。さ、笑わないと。まあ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 本当楽に引けますさ、最初に出たんで OB がですね。うん、まあそこで岩隈さん出てたらマジでもう発狂者ですけどね。はい、斉藤和美さんの A ランクか、まあまあいらないっすね。ではラスト、もう90連目なんでですね、まあここで岩隈さん出れば通常のミキサーとかができるという形になっていくんじゃないかなというふうには思うんですけど。はい、鉄号からの、はい、白ここでは演出出るんですよね、本当に確定ないところからそういう演出は見たいんですけどね。当たってはくれないですね。笑いもしないとまあ最後の最後まで演出も雑魚くて、確定外もマジで引けないですね。8、9、はい、ではラストですね、なんとか。岩隈さん、ハウエル、めちゃくちゃハウエル出るやんけまあまあまあ、ではミキサー行こうと思います。はい、では5枚ですね入れての、岩隈さん取っていこうかなというふうには思います。はい、まあここはめちゃくちゃ運が良かったです。ほんと最初の最初だけでしたけどね。はい、もうこれはもう弾けるだけで全然違うんでですね。はい、ではお願いします。岩隈さん、はい、あ、飛んでくれよどうせならまあまあまあ、いやーマジありがたい、本当に90連だけでしたけどね。まあここで弾けるか弾けないかはマジで天と地との差でしたけどね。まあ2250エナジーの価値はあるんじゃないかなというふうには思います。はい、というわけで岩隈選手獲得という形ですね。はい、というわけでオーダー的にはこんな感じになっていくんじゃないかなというふうに思っております。田中さん、涌井さん、松井さん、岩隈さん、則本さんというところで、まあ則本さんはですね選択契約書で獲得するので S ランクになると思うんですけど、まあこんな感じですね。で中継ぎ酒井さん、ブセニッツ、牧田さん、ソンチャーホーと、まあ抑えは森原さんというところなんですけど、まあここら辺はですね変えていきたいなというふうに思ってるんですけど、まあソンチャーホーもですね無料10連から出たというところでめちゃくちゃでかかったですし、まあ、岩隈さんもですね90連から引けたというところで、楽天前線もですね意外と運が上がってきたなというふうには思っております。はい、というわけでも結構投手も強化できてきて、な割と戦えていけるオーダーにはなってくるんじゃないかなというところでですね、今後もぜひ楽天純正楽しみにしていただけると嬉しいです。それでは本日もご視聴ありがとうございました。また明日以降もですね動画出すと思うんでぜひよろしくお願いします。まあ、楽天純正もですねどんどん強化していこうというふうに思っております。それではイズでした。